人がいますね。なんかさっきからずっと同じモーションを繰り返してるんですけど、なんかあるのかな。なんでしょう。電車禁止って書いてある。めちゃめちゃ冷たい。これちょっと扉がね、特殊な、感じです。どういう建物だったのかっていうのがちょっとわからないですけど、こんなところにお水があると。でちょっとね、この辺に神社があるみたいなんで、ちょっとそこ行って終わろうかなと思います。ちょっとなんか宝石かな、石碑かな、ありますね。この辺は水が関係してるんですかね。ちょっとやっぱ水が強いような。立派なね、滝が流れてる。
結構、ね、なんか神秘的な感じかなと思います。でこれ紅葉シーズンだったらおそらく間違いなくこのモミジのね葉っぱが綺麗に色づくのかなと、まあ、この辺一体多分紅葉スポットなのかなと思います。ちょっと時期があれですけどね、まあ、ひんやりしてます。これまたすごい岩です。立派な雰囲気の神社です。先ほどね水道があったところなんですけど、ね、結構大きな家が建ってますね。別荘みたいな感じの。でもさっきね、ここから見えるか分かんないですけど、給水タンクが結構でかいんで、まあなんかその関係の宿舎かなと、ここの関係の宿舎なのかもしれない。ね、立派な建物ですね。今日はこんな感じでお送りいたしました。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さんご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。